タポリアーノは、イタリア共和国フリフリベネツィアジュリア州、ウーディネ県カンポロンゴタポリアーノに属する分離集落。かつては、独立したコムーネであったが、2009年に、カンポロンゴ、アルトネと合併して、新自治体の一部となった。標準イタリア語以外では、以下の名称を持つ。カンポロンゴタポリアーノの北部に位置する。東を取って川が流れ、ゴリツィア県と接していた。 独立したコムーネの時期には5.01平方キロメートルの面積があり、中心地区の標高は19メートル、最低地点は15メートル、最高地点は28メートルであった。旧隣接コムーネタポリアーノがコムーネであった。当時の隣接コムーネは以下の通り、号は孤立や県所属を示す。2007年11月25日に行われた住民投票により、 カンポロンゴアルトレとタポリアーノの合併について85.47%の賛成票が投じられた。2009年、両者を合併したコムーネ、カンポロンゴタポリアーノが発足し、タポリアーノはその一部となった。旧コムーネの人口推移は以下の通り、2008年末時点のコムーネ人口は448人であった。 居住地区別人口国立統計研究所によれば、2001年時点での居住地区別の人口は以下の通り。ISTAT は人口統計上、家屋密度の高いチェントロアビタと、密度の低いニュークリを浴びたと、まとまった居住地区を形成していないケーススパースの区分を用いている。上の表で地名がすべて大文字で示されているものがチェントロアビタとである。 印が付されているのは、コムーネの役場、役所ラカーサコムノリーの置かれている地区である。ありがとうございます。